ですか？気持ちいいですか？これ1個が1時間1000円 OK？ 1億。気持ちいいですか？気持ちいいですか？ Why? これ1個が1時間1000円 OK？ 1億。You are. あんたの方にいいことをしや。やっぱり。気持ちいいですか？気持ちいいですか？これ1個が1時間1000円 OK？ 1億。